ここはアイドルのコンサート会場でしょうか。さあ、そのケサギリ萌えの相手を務めますのは悪役顔赤コーナーよりホナガノリノリ選手の入場です。お客さん全く興味を示しておりません。彼にはどうでしょうね。さあ、なんか怒ってるのか怒ってないのかもよくわからないぐらいの怒り方をしてますよね。彼は普段いいやつから焦ってないんですよね。さあ、そんなもんでチェーン持てて大丈夫なんでしょうか。